ゴリラゴリラゴリラだけではない、いろんなゴリラの学名。ゴリラは大きく分けると西と東で分けることができ、西ゴリラは学名ゴリラゴリラ、東ゴリラは学名ゴリラベリンゲイ。さらに分けると西ゴリラは現在2つの足があり、西ローランドゴリラは学名ゴリラゴリラゴリラ、クロスリバーゴリラは学名ゴリラゴリラディエリ。東ゴリラも2つの足があり、マウンテンゴリラは学名ゴリラベリンゲイベリンゲイ。グラウアーゴリラ、かつての東ローランドゴリラは学名ゴリラベリンゲイグラウアー。さて問題だ、西のゴリラと東のゴリラ、一体どちらがゴリラかな。正解は結果発表